ちょっと髪の毛を切ったんですけど、ピント合わないですね。ちょっと髪の毛染めちゃったんですけども。というわけで、はい。本日のジャストアウトオブキュリオシティ行きましょう。はい、どうもこんにちは。少しご無沙汰しておりました。カエル旅のガナでございます。タッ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 ス。ということで、始まりました。ジャストアウトオブキュリオシティ。今日はですね、久々に皆様からいただいたご質問に答えていこうと思っております。GoPro とか撮影機材の話も詳しく聞きたいなということで、ありがとうございます。ちょうどね、ちょっと機材も増やしたというか、ちょっと追加したりしたので、その話もできたらなと思っております。ちょっと僕あれじゃないですか、今までと価格が変わってると思うんですけど、コンバーターレンズってやつがあるんですよ。今持ってる手持ちのレンズに上から魚眼とかをつけたりっていうのがあって、よくあるじゃないですか、そのスマホのカメラを魚眼にするフィッシュアイコンバーターとかよくあるんですけど、それの一眼レフ用のやつを使ってます。なのでちょっと画角がね、広めで上から撮ってるんですけど、ずっとやりたかったんですよ、このスタイル、このラフなスタイルを やりたくて、たまに見てる YouTube のチャンネルの方がいて、その方がこのスタイルをよくやってるので、立ってこうやって話してるっていう音楽系の海外のチャンネルなんですけど、その方がよくやってるスタイルがすごい良かったので、パッパッと切り替わって、なんでこれから徐々に、そろそろもうお風呂場も変えたいなと思ってるんですけど、やっぱりお風呂入る前に撮ってるんでここになっちゃいます。はい、で、はい、そんな話は置いといて、一番使ってるのは一眼ですね。ちょっと今の状況こんな感じなんですよ。ここが普通のレンズなんですけど、その手前にコンバーションレンズって出て、魚眼っぽいね、フィッシュアイレンズになってて、ここつながってるやつを行くと、オートフォーカスがピントが合うやつをつけてて、こっちがマイクがつながってる感じです。はい、そして次がちょっとバック下ろしますわ。三脚はだいたいこれを使ってて、普段使ってるのが GoPro Hero 3のシルバーエディションです。ブラックエディションが 4K 撮れるんですけど、シルバーエディションは 4K は撮れません。で、ちょっとね、僕違う、他の方と変えてて、編集とか編集技術とかはあんまり撮影方法とか専門家じゃないんで、高度な技術を持ってないんですけど、動画の色味、画像の色味っていうのは僕の中ですごいこだわりがあるんですよ。これホワイトバランスを、オートっていう明るさとかの色味とかのバランスを自動で調節する機能があるんですけど、それをオフにして撮ってます。なんでオフにした方がいいかっていうと、ありのままの状態を映すんだね。そしたらだからオートの状態よりも鮮明に撮ってくれるんです。そっからこっちで色味調整する。例えばここだったら今白熱灯焚いてるんで、ちょっと試しに、じゃあ今どんな感じかっていうと、今ちょっと切り替えます。で戻します。はい、まあ元の映像は、さっきの切り替える前の映像なんですよね。で、今は色味を調整してこういう色にしてるんですよ。っていうのがしやすいのが、このホワイトバランスをオフにした方が勝手に色味を調整されなくて済むんで、僕はオフにしてます。ただそのいちいち全部変えなきゃいけないので、それがめんどくさい人はもう絶対オートの方が早いです。今僕が今ここで GoPro 撮ったら、すごいオレンジ色の、全体がオレンジ色の映像になっちゃうんですよ、そのホワイトバランスオフで撮ったら。そうじゃなく、オートだったらちょっとちゃんと色味を調整してくれるんですけど、僕は自分で色味は変えたいので、そこだけちゃんとしてます。あとね、最近おすすめっていうか、レンズはね、いつもこの標準と、写真を撮るときは、50mm f1.8 の、 単焦点レンズ、これはやっぱオートフォーカスが遅いんですよ、と音がうるさいのもあって、今使ってる標準レンズは音があんまりしないやつなんですよね。ここは今こうした時も音があんまりしないんですけど、これカシカシカシっていうんで、これはあんまり使えません。というか写真の時の方が画角が狭すぎるんで、写真の時の方が使えます。そしてこれがマジやばい、最近これはマジでおすすめなんですけど、これ何かっていうと、一眼の液晶の画面につけるやつです。ちょっとこれ分かりやすく説明するとですね、今この状態じゃないですか。でもこれだったらピント合わせれないんですよ、全然。動画だってこっちじゃファインダーで見れないんですよね、液晶で見るやつなんで。こっちだと普通に撮ってたらピント合わせれないです。だからこれをつけると、ほらほら超近く見えると、これつけたら。だからマニュアルの時にすごいピントが合わせやすくて、ちっちゃい7インチぐらいの液晶を別でつける人もいるんですけど、そんなの僕旅動画なんで持っていけないじゃないですか、そんなでかいやつ。
なんでこれがあったら、これがあるだけでこうやって見るんです。マジで便利です。これで、これちょっと知り合いにね、友達に教えてもらったんですけど、これは本当に良かった、使って。もうジャスピンっす、ジャスピン、マジで本当にこれあったら。で、これ普通に売ってるんでね、Amazon とかにも売ってるんで、これもおすすめです。これあと下にリンク貼ってきます。これマジで一眼使われてる方で、その液晶とか使いたくなくてピントを合わせたいってやったら、これで合わせたらね、マジでピント合うんでおすすめです。大体今使ってるのがこの X7i と GoPro と iPhone を使って撮影してます。別に画質はいいかなと、 4K がもあるけど、最近 4K はいいかなと思ってます、個人的には。というかそんなに処理できないかなと、僕のパソコン Mac mini なんですけど、はい、なんでこんな感じですね。最近上げてなかったんですけど、このシリーズもちゃんと上げていこうと思ってますので、はい。で、再来週から熊本旅行、川下りか、ゴムボートに乗ってシュワーってやってきます。そんな感じでね、今日もお届けしました Just Out of Curiosity。 本日も皆様最後までご視聴いただきましてありがとうございます。まあちょっと分かりにくかったかもしれないですけど、まあ質問があれば、気になる点あれば何でも答えていくので、もう撮影機材についてもね、いろいろお答えしていこうと思ってます。また他にもいろいろ質問あればバンバン答えていこうと思ってますので、よろしくお願いいたします。それでは、ガルタビのガナでした。じゃあ皆様おやすみなさい。